我を求めよ。こういう雰囲気って懐かしいね。よし、エッチを遊んでこようかなと。早く場所を取らねば剣心様が悲しまれる。なのにあいつは、刑事はどこに行ったんだ。剣心様のお席を取り分こう。一元半も同じ半も仲ようなくくよし、ボタンよーし、テンカー、はいよー、まーさだよー。いや、これ、こういう空気が好きだ。よっしゃおひとさん、おひとさん、押したらありませんで。この花火は見逃しちゃならねえよ。おいしい屋台はあっちの方に。このまんじゅういいね。こっちの水飴も、うんうん、流れるような時さ、それでし魅了され申した。人王百貫横たる水福水、うん、ひれ伏せ。この世の主が変えられた。前田殿、そなたは春だ。人を和ます桜の木だ。怯えるな、単にがむしゃらなだけだ。のどけるな者よ、世はこれにやる。俺を置いてけ、もう走れねえ。厄除け人形でも買っとけよかったかな。キンキラキンのべっぴよ、花見とってよ。私は急いでいるんだ。うるさい。秋の夜長に介護の花、そこの姉さん美人だね。燃える男かっこええのさ。そのお欲体なれば小豆をはむことを言う。敵は物言いぞ。気にすんな、しくじりくらい誰にでもあるさ。祭りでもやりすぎたやつはとっ捕まるんだ。これぞ写し欲か。二つの世界をすべし大きみなり。どうしてみんなそうも戦が好きなんだ。なに、長い人生のたった一杯さ。宝禄玉投げ、敵にやないで。ケイさん、もうここでクラス晴らしませんの。なんだかね、蚊帳の外には飽きたんだ。ここか、これか、これだ。記録よりも記憶に残す主人公、直江兼続、無敵だ。空の花火はまさに無敵。次
まりあの花火を折れ。俺は花火で無敵。無敵か。あんさん花火し向いてるで。希望を拒み絶望に放ずるがよし。いつの時代も俺は無敵。肉欲が犯に描かれし物のあえぎの耐えた。俺が無敵になったいきさつを教えてやる。越後は上田の将に生まれ、そして俺は無敵。自慢の花越馬みたいにへし折ってやるよ。俺のしたい喧嘩とは少し違うんだよな。忘れられない限り。それはともかく俺は無敵。無敵なのに打ち上げられた。夜垣さんを犯して見破か。大義なり。なおエメ、体を張って余興を見せ。ここは剣心様のお座敷だ。あの方の微笑みだけが私の生きる意味。私に触れていいのはあの方だけだ。先一歩に生きられぬさ。谷宗紀意識瞬間。剣心様が楽しみにされていた催しを。縁も竹縄、人の営みは荒縄ってね。今夜はなんか恋しい夢が見れそうだよ。雪景色は多かれど雪をも溶かす恋の花。冬を乗り越えその時を待つ。鮮やかな恋よ、この前田圭司という木にウグイスを呼べ。炎はええ、過去をみんな焼き尽くしてくれはる。あんた、もう少し粋に楽しんだらどうだい。空の花には黙って見とれるもんだと思うよ。世にはべりて欲界へと参じ、阿鼻の車にて最後の欲を果たされよ。天球絵界のごとく峰打ちで済ますのは骨が折れるね。熱する欲ぞあるもの。次の喧嘩では俺が勝つよ。いや本当。合祭の勝利は未だ遠く、我が安寧の眠りは未だ訪れぬ。慈
かき者よ、うすすに世の安息はなし。ならば欲界に帰参とする。